こんにちは。今日は柳原先生と杉田先生をお迎えして、柳原睦夫花の器、花食の器の展覧会での、記録映像という形で、お話をさせていただきます。柳原先生、ご存知のように、現代陶芸の、生き証人という形で、近代陶芸から始まって現代に至るまで、ほとんどの作家の方との、交流っていうんですかね、いろんな方をご存知でありまして、で特に現代陶芸の、始まりから、21世紀の現在に至るまで、非常によくご存知です。で豊洲美術館で、こういった展覧会をやりますのは初めてでありますけれども、柳原先生、もともと大阪芸大の教授でございまして、豊洲美術館についても非常によくご存知であったということと、それから、また先生にお聞きしたいと思ってるんですが、豊洲美術館で展覧会やることについての、お考えといったものもお聞きしたいと思っておりますし、そしてもう一方、お呼びしておりますのは杉田先生です。今回の展覧会は、柳原先生の作品と柳原先生の作品に花を生けた写真を合わせて展示しております。でその花を生けた写真の作品を作られたのが、杉田さんでございまして、ですから杉田先生の方からはその、花の器についての話をまた伺っていきたいと思っております。まず最初にですね、柳原先生、豊洲美術館で、こういった、先生の展覧会をさせていただいたんですけれども、先生どういうふうに思われますか？今まで豊洲美術館というと、古陶磁の美術館でしたけれども、こういったところで先生の作品を展示することについていかがでしょう？戸惑いももちろんあります。ということは、非常に正確の明確な美術館なんですよね、東洋陶磁美術館。もうどなたもご存知のように、中国の名品、それから朝鮮半島の焼き物の名品と、それでから日本の焼き物が、あまりない、ほとんどないと、そんなふうな形で、ここはね、私たちにとってはその勉強の場所だったんです。それで中国陶磁の授業でいろいろな、講義を受けますとね、こちらに来て現物を見て、この確認をしていくと、その時にやっぱりすごい美術館だなというのはもう第一の印象ですね。それで慣れてくるとね、非常にサイズがこじんまりしてましてね、迷ってしまう、道に迷うようなこともないので、非常に居心地のいい美術館で、私は何よりも出川館長が羨ましくて、こんなおいしい焼き物に毎日この対面されてるというようなことを、羨ましいなと思って、いい勉強に、本当に今回も私個人としてもいい勉強をさせていただいております。どうもありがとうございます。で、初めにちょっと杉田先生の方からちょっとお聞きしたいんですけれども、今回花の器に生けていただいたということですけれども、焼き物に花を生けるということ、よくあるんですね。焼き物ってもともとお皿であったり、お茶碗、鉢であったりするんですけれども、壺とか、あるいは塀と呼ばれたりして、で柳原先生の作品では塀、壺、非常にたくさんはございますけれども、まず杉田さんが柳原先生の作品に注目されたきっかけというのはどうなんでしょうか？そうですね、もともと花をやりだしたんですけれども、その時その花と器との関係はどういうものやろうということを考えましてですね、それでは伝統的なもの、形のものとか、そういった素材のものとかいうのを最初生けてたんですけれども、だんだんそのこのお花と、焼き物というか器が対等といいますかものであって、でそれが一体になってですね、普通の花とですね、野に入って咲いている花と違う世界を作り出すんやということが強くなりましてですね、それで特にその現代に生きているわけですから、我々はですから現代の空気をまとったものを
まあ、求めて、それでやりだしたんですけど、特に柳原先生のものが非常にその日本のですね、こう私にとりましてはその時の空気を吸収してたというような感じがしましてですね。それはいつ頃ですか？そうですね、1990年代ですね。非常に、まあ、その頃バブルが終わった頃 でバブルの時からバブルが終わった時のその空気がですね、非常にこうよく吸収しておられた、吸収か反映していたということで、もうすごく面白かった。最初にご覧になったのは、1990年です、99年ですね。先生の作品をですね、はい、でそれが遡っていきました。遡ってはこういうものがあるんだとか、そういったことを見ていきましたですけど、あの時京阪のギャラリーでご覧になった。最初は1999年は京阪のギャラリーで陶芸の現代陶芸のメッセージというような題でやっておられた時だったと思いますけれども、うん、あの頃非常に現代陶芸の展示盛んでございましたね。そうですね。ただ京阪でやった時とても面白い作品があったと思います、うん、そうです ね。こちらにある銀色と黒 の、こういう作品ですね。そうですね、こちらに今寄贈していただいている作品ですけど、その作品もありましたし、柳家先生の、典型的なといいますか、今にして思えば一番代表作があの頃作られていたんじゃないかなと思っております。で、花の器でちょっと話を進めていきたいんですけれども、花を生けるということと花を写真、生けた花を写真に撮るという両方あると思うんですけれども、今回展示しているのはあくまでもその花を生けた写真が作品ということで、はい、よろしいんですよね。はい、そうですね、はい、そういうふうに考えております、はい、でそういう花を生ける作家っていうのは、かつていろいろおられたと思うんですけれども、どういう方がいらっしゃるんですか？いや、中川幸雄さん、その我々 そのちょっと前の世代では当然勅使原宗父、中川幸雄、そういう人たちが、素晴らしいものをやってたわけなんですけれども、やはりそういう方々の影響がやっぱりあると思います。相当あると思います。で、その時柳原先生の中川幸雄さんに出会われて、でそれまでは先生の作品というのは、自立する造形として花を生けるということを全く前提にされてない造形のようにお見受けするんですけれども、先生と出会われて、中川幸雄さんと出会われてからそういう意識も若干変わられましたか？変わりましたね。これは運が良かったと中川さんにお目にかかれて、それであっという間に随分時間もゆっくり中川さんとお話しする時間も持つことができましたし、ただ大変に残念だったのは、中川先生がもうちょっと生きててくださったらとも私に願望があるんですよ。それでサッカー、中川先生もサッカー、私もサッカー、評論家ではありません、サッカーですから、サッカーっていうのは作品を介してそのお互いの人間的な理解だとか信頼とか、抜き差しならん、なんて言いますかね、しがらみとかそういうものができていく不思議な人種なんですよ。でこれ作ろうとしてもできるもんじゃないし、で作品なんていうのはいくら作家が上手に自分の作品を解説したり、話をしたり、いろいろのメディア的なものを使ってこのポピュラリティをつけていこうとしても、これはもう誰が見てもまずい作品はまずい、面白い作品は面白い、いい作品はいい、さまざまな、だから全ての人が、批評家であると言ってもいいし、しかし何よりも一番の批評家は自分自身なんですよね、作品を作った。そういうふうなことが最初の出会いから中川さんと私の間にあったんですよ。これはそれを説明しろなんていうのは不可能なんです。 人と人との出会いでもう全然その
ものが違うかもしれませんけど、恋愛なんかを説明しろなんて言ってもね、これはもう説明のしようがない、なんで出会ったんだとかだけどやっぱりそこにこう男女の間に不思議なこのなんて言いますかね、感情のそういう世界がこの生まれてくると、そういうものはもう説明のしようがない。それで私は初期の段階で、これいつ頃になりましょうか、私が、ね、私の年齢で言えば、まあ、50歳から60歳ぐらいの間ぐらいの年齢でしょうか、最初の頃に出会った時にすでに何か惹かれるんですよね、中川さんに。で、中川さんは私に何かこう、まあ同じような感情を持っている。だけど私は作家ですから、ちょっとあんまり素直ではないんですよ、ものの見方が。だからお互いにこういろいろの社交辞令的なことを言いましてもね、ちょっと疑うんですよね。それでそれがこう自分でかなり分かってくると興ざめして、それでだんだんとお付き合いが遠のいていくというのが、逆にお付き合いがどんどん深まっていったんですよ。それはある日劇的にこの私が中川先生には見ていただきたいと、作品を。それはやっぱり東京で私が個展をした何回目かのその個展の時に、中川さんは必ず来てくださるんですよ、展覧会に。それでまあワイワイガヤガヤ、あるいは小さい声でボソボソとか話をしましてね、それでお帰りになる時に、まあ私は普通にお見送りするんですよね、画廊の入り口まで。そうすると別れる時にニコッとニコッとされて、私と中川さんの間にその頃からちょっとした約束事がありましてね、いかがですかって言うと、柳原さん頑張ってねなんて、その程度なんです。それでその次のこの人間的な交流が深まってきた頃に、中川さんが中ですよ、中ですよ、中っていうのはね、私の作品は全部中がガランドなんですよ。焼き物の大体立体作品は中がガランドになってます。それを全部塞いで、まあそのガランドを見せない、いわゆる口ですよね、形の口を見せない、そういうやり方もあるし、それから気づかないところに小さな穴を開けて空気がそこからこう抜けて爆発しないと窯の中で、そういうふうなこともするんですけど、私はその中を見せたい、中にその見に来た人のこの視線を強引に引っ張り込みたいと、そういうふうなこの欲望といいますかね、その願望があって、で中川さんそれをちゃんと呼んでおられて、それでおっしゃることが、僕はそんなものに引っかかりませんよっていうそういう、それで来年またねって言って別れて、それで何回か同じようなことが繰り返されて、それである時もう中川さんがこの手を、僕がっていうのは中川さんご自身なんですよ、僕があなたの作品に手を入れて、そのなんて言いますか、鳥肌立つ、そういうふうな内部空間を持った、中を持ったその壺型のもの、あるいは何でもいいですよ、花瓶型のもの、そういう要するに中にその私が手を入れるのは怖いと、怖いなっていうような、そういうふうなものを作ってくださいよっていう、そういうこうところへステップがこう一つ段階が上がりましてね、それで次の年なんかにお別れするときに、どうですかって言ったら、うーんつってまたニコッと笑って、来年またっていうの。そしたらある時ある雑誌社が中川さんにインタビューをしまして、最近見たその現代陶芸の作品で印象に残ったものとか、そういうものでって言うと、ありますありますっていう中川さんが言うことで、
あの彼の意見がその活字になって、まあ、私の目に入ってきたんですよね。それを読ませていただくと、あの私の作品が今回展覧会の会場に私が入った時にその感じたのは呼吸をし始めたと。私はねびっくりしました。あの今までそのそういうこう批評の批評って言いますかね、印象の言葉っていうのは誰からもそのいただいたことがないので、それ以上に嬉しかったですね。非常に嬉しかったです。何かと。それでこの嬉しさを どなたにその伝えようかと、あんまりそれを理解してくださらない方なんかに言ってももうもったいない とりあえず木村雄心先生っていう先生があの大阪大学にいらっしゃいましたね、阪大に。それで木村さんにすぐに手紙を書いて、中川さんからこういうあの批評をいただいたと言うと、木村先生はとってもその筆まめな方なんですよ。もう立ちどころにお返事が来てよかったな、それは中川さんじゃなきゃあの言えない、批評家には言えない言葉で、ああ呼吸をするかっつって僕なんかには言えないって、そんな手紙をそのいただいたんですよ。で私はねもう一応もう本当にで同時に私の宝にこれだと思いましたね。それからそれまでもそうですが、私が器的な形にそのもう邁進するという形であの突っ込んでいったのはそういう動機があります。あ、なるほど。あの実際にあの中川さんとのコラボレーションというのはどうなったんですか？いやそれはねこれはダメなんですよ。それで私はねあの向かっぱらも立つんですよ。中川さんのために作ってるんじゃないっていうねほっといてくれよっていう、ね、だけど中川先生もなんかあなたのものには私は行けたくはないなんてそれは言わないんですよ。言わないんですけどね、こうニコニコして顔と見合わせたぐらいから分かるんですよ。で何時間話をしても どんなにお付き合いをしても、あお気に召してないなとか。それでこういうことをおっしゃったんですよ。あのその呼吸をし始めたっていう言葉をいただく前に、中川さんが私が手を入れて今申しましたね、その鳥肌が立つというふうな私がこう体感をすれば、決して中川さんはねその私の上に立ってそう上からの目線でおっしゃってるんじゃないんですよ。それが私にはっきり分かったのは、私はこの私 あの手に鳥肌が立つということ、そういうことが起きれば、私は命がけで一枝生けさせていただきますと、それが生け花とあの器作り、器を作る方、あるいは器を作る方とあの生け花造形家の間の関係でありたいですねと。私はね、もうこのお付き合いは、生涯続いて下手をすれば、あの巌流島の決闘というのがありますよね、武蔵と小次郎の。だけどそうはなりたくないんですよ。やっぱり何回も何回も挑みたい、中川さんが拒否をされてもやっぱりその見ていただきたいという気持ちもありますし、だけど下手にやってしまうと展覧会をやっぱり真剣っていうのは高じすぎますとね、抜き差しならそういうふうなことになる、まあ、あの危険性もなきにしもあらずですよね。だからそういうことであの周りの今の言葉で言いますとね、ギャラリーって言いますか、あのこう観客、そういうやじ馬的な、ね、方が画廊でいつでも いろいろこういらっしゃるから、その方たちがやってごらんよ、見せてよって2人が。でコラボレーションっていう言葉もね、その頃こうなんか日本語になってきて、2人でそのコラボレーションをねやってくださいよっつったら、中川さんがわーって笑って、困っちゃうよそれ言われると困るんだよなっつって、
お嫌ですかなんて私が聞くと、あんたそう嫌とかなんとかっていうふうに聞かないでくださいよって、困っちゃうなっつって、で私もね、中川さん私困りますよっつって、だから誰かプロデューサーのような人がねいて、きちんと、まあ、相撲で言えば行司ですよね、八挙っていう、こうことで2人がどんとこう向かい合ってっていうと、まあ、花の命がどれくらいのものか分かりませんけど、常識的にまあ 4,5 日のそういう あれになるかもしれません、その展示に。だけどそういうことをしてみたいと。そうしますとね、もう日の方が、日数の方が、私のそのなんかイライラした気持ちを無情にこう超えてしまって、どんどん日が経っていくんですよ。それで私のまあ今ではもうライバル以上のまあお弟子さん、昔風に言えばお弟子さん、お弟子さんなんですけどね、女性の陶芸家が関西の、もうじれましてね、先生なんかもう話するばっかりでって言って、彼女が東京行って、で中川さんのアパートを訪ねましてね、そして中川さんもその女流作家をとっても可愛がっておられたんで、よく来たよく来たって言って、その本当に嬉しそうにお話が弾んで、その時に彼はもう花を咲かせたんだと、自分の作品に。それで僕も花だと、僕も花を咲かせてるんだと。で花と花とが出会うと野暮になっちゃうんでなっつって、まあ日本的な美意識のある一つの形でしょうね。理解ができないことないんですよ。だからね、どうしたもんかねこれはっつって、それで今中川さんも亡くなりました。パーキンソン の病気が出てきて、それで彼女がその中川さんのと会った時のことを全部ノートに抜き書きをして、まあ中川さんの遺書として私に送ってくれたんですよ。でそれを読むと、その中にその花を僕は生けることができない、彼のものに、そのイメージが湧かない、だから私は置きたい、彼のその作品の何か周辺かどこか、そこに飾りといいますかね、その自分 の興味のある材料を併記して、それでスパークして瞬間に火花を散らして消えてしまうと、そういう、だから言葉には言えない、そういうその作品といいますかね、そのデモンストレーションというか、そういう一瞬を持ちたい、それしかないと、私中川さんが私に対して。それで生けるっていうのは簡単だと、彼のものは生けるように作られてるから。だけど最近その簡単に生かるようなね、彼の作品の中にそういうのも見受けられるから、でそれはその私の弟子が中川さんに、先生どう思われますかっつって、最近の私は不満だと、そんな作品を作るその柳原という作品が、最近の。その中川先生が、そうだね、際どいところ彼も行き出したなってそれはね、もう言葉で曰く言い難いその緊張感で、すでに作品制作に入ってるかもしれませんよね。それで成立しない、そういう結果を中川さんが見越して、だけどやってみたいと。そうするともうその思いを、自分の思いをその彼の作品のそばに置くと、中に入れずに、それしかないんじゃないかななんて独り言をおっしゃったらしいんですよね。私はね、解釈がいろいろできるんでね、もうその言葉私にとっては大事な言葉なんで、
もうちょっとこう話が急ぎすぎるかもしれませんが、花と陶芸家ですよね、器作り屋さんとの間の関係の、私は一番そのスリリングな際どいところに2人が立ってたんじゃないかなと思います。普通は花を生けるっていうのは、まあ、器があってそこに生ける、まあ、形に沿って生けるって、それは昔からある、まあ、その言葉通りのことなんですよね、はいはい、だけど中川さんは今回は違う、芸術家と何の意味があるそういうことそう言われると、こちらもこう昆虫賞と思って、だからそのどうしても中川さんをこう揺さぶって、うん、このだから従来のそのなんていうか稼働とは違う形で、まあ、ある意味で先生が、ね、挑発してやられてるわけですよね。創作者同士の出会いが、だから、うん、やっぱり私は芸術家同士ですね。いや、言ってみれば芸術家同士の出会いという、だから評論家というよりもですね、もしかしたらデュエットだったらハーモニーしなきゃダメなんですよね、うん、どうしてもそのだけどハーモニーしたら あんまり迫力は確かにないかもしれませんし、そうするともう、もう本当にオーバーな、大変にこう誇張した言い方をすれば、まあちょっと命がけと一発勝負、それでそれは中川さんはその火花のようにそのスパークする、そういう作品ってないわな、そんなものはつってもおっしゃるけど、それは本当にいい言葉ですけど、普通は評論家ですと、自分は作家ではありませんから評論家だと、先生に対してそんなに影響力があるような言葉を発しないんじゃないでしょうかね。そうです。ですね、それはね、作家同士のね、非常にこう、だからあえて私が恋愛感情みたいなね言葉をこの引用したんですけど、嫉妬もあり、愛が高じて殺人まで行くと、まあそういうふうなこのある種の緊張感ですよね。そういうものを何か中川さんが自分のその作品のイメージですね、イメージとしてこう持っておられたらしいです、はい、ありがとうございます。